はい。はい、バスの付近はいかがでしょうか。お土産はいかがですか。はい、お土産はいかがでしょうか。はい、バスの付近などはいかがでしょうか。はい。顔が違いますので。一番ずつでよかったですか。はい。お土産になります。あ、そうですか。はい。お客様にご案内をいたします。まもなくトンネルに入ります。トンネルに入りますと、ブロック列車、車内照明が消えまして、前後の足跡が見えてきます。どうぞ皆様、真ん中ブロック車両にお越しください。今トンネル通ると面白い逆に教えてもらいます。どうぞ。この下を流れておりますのは阿賀川でございます。下流の新潟県に入りますと阿賀川と名前を変えまして日本海にします。